駅前を路面電車が走る豊橋は中央アルプスを目指す飯田線の起点駅です。豊橋は東海道新幹線、東海道本線、飯田線、そして名古屋鉄道のターミナル駅です。1、2番線が飯田線のホーム、119系はローカル線区用電車。現在全車両が飯田線で運行されています。その隣の3番線は名古屋鉄道名鉄名古屋本線のホームです。